皆さん、こんばんは、ゴエモンです。今日も弊社のマスクドホールから配信をしております。いやー、ミステリアスな部分が売りだったビジュアル系。しかし、時は2025年、SNS の発展による今や自分という存在を逆にいろんな手法で発信しないと誰も気になってくれない。そんな時代だと私は痛感しております。本日はマスクド出演者でSNS に特化されているお三方をお招きしていろんなお話を聞かせていただきたく、我々マスクドも勉強させていただきたく思います。それではお呼びしましょう。ザザアンさん、ビバラッシュルイマルさん、電脳姫か毒が皆さんどうぞ。やっほー、こんばんは。お願いしまはい、よろしくお願いします。誰が喋ってるかわからんねこれね。ルイマルの声でかすぎなんだよな。やっぱ元気が売りですもんね、ルイマルさん。はい、元気にやらせていただいております。今日はありがとうございます。皆さん集まっていただきまして。ありがとうございます。ありがとうございます。 3人は仲いいの？仲良しです。超仲いいめでちゃくちゃ仲いいですね。はい、僕、なんて言うんですかね、皆さんのことほんと尊敬してるんですよ。嬉しい。ありがとうございます。ありがとうございます。なんで今日はちょっと SNS っていう部分をちょっと深掘りさせていただきたく思っておりますので、なんか最後までお付き合いいただけますと嬉しいのでよろしくお願いします。よろしくお願いします。お三方は SNS でどんなことをされてるかちょっといろいろ話していただけたらなと思います。はい。ピチピチの電脳姫かお、メロさん、いいんですか？どんなことやってるんですか？そうですね。まあ、いろいろネタ動画というか、あるある動画とかを出したりとか、あとは、僕、整形を1000万円以上顔面にぶち込んでるんですけど、やべえ。そうなんか、やべえ。そうなんですよ。整形の、まあ、その前後の写真とか、そういうのをまあ載っけたりしたりとかですね。いやもうなんか今話聞いただけでもちょっと整形のやつ見たいですよね、皆さん。いや、もうインパクトがでかいですね、1000万は。やばいか、1000万は。それ何年ぐらいかけてやられたんですか？はい。でも、最初にやったの多分5年前とかで、で、まあ、やっぱ整形するってかっこよくなりたくて整形する人が多いと思うんですけど、可愛くなりたいとか、かっこよくなりたいとか。でもなんか大体3ヶ月に1回ぐらい整形して、その、ダウンタイム中になったりするじゃないですか。なんでずっとちょっとブサイクな状態でやってるっていう整形し続けすぎて。それライブもやってたよね、その時。そうなんですよ。骨とか切った後に、その包帯ぐるぐる巻きで巻いて、全然ハロウィンじゃないのになんかハロウィンの仮装みたいな感じで出たりしてましたね。骨くっついてないのにライブしてるの？もう骨外したらポコーンって外れそうな状態でライブやってました。マジ怖すぎてライブできないんだけど。あとはあれやってるよね、劇場姫かも。これはもう電脳姫かのメンバーみんなでやってるんですけど、ドラマ風動画を毎週2本上げたりとか、まあ、これもなかなかビジュアル系バンドでやってるバンドいないなと思って、結構やってないことを何でも挑戦しようっていうのでいろいろやってますね。俺あんなにアイディアとか出ないし、なんか本当に令和の V 系だなっていう感じがします、姫かを見てると。いやー嬉しいです。ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあビバラッシュルイマルさん、はい。SNS でどんなことをされてますか？僕が YouTube でメインでやらせていただいているのは、美容について発信させていただいております。やってますよね、見てますよ。はい。ありがとうございます。肌綺麗だよね。いえ、ありがとうございます。僕ツルツルになりたいっていうのもあるんですけれども、一番好きなものが化粧品なんですよ。ほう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 。もう化粧品が好きで、とりあえず新しい新作が発売されたら化粧品コーナーに行って見るみたいな、パッケージが好きですごい買い集めてたんですけれども、なんか買い集めてるうちにいいやつとなんか本当に見た目だけだったなみたいな、とかあったりする中、そういうものも発信できたらいいなと思って YouTube を始めたんですよね。これ珍しいですよね。でもなんかやっぱりそういうのってやっぱ女性発信の、SNS いっぱいあるじゃないですか。男性がこれおすすめですよみたいなないじゃないですか。いやなんかやっぱビジュアル系なんでメイクするじゃないですか。で自分にこう塗ってみるんですけれども、やっぱ女の子向けの化粧品が多いので可愛いやつが多くて、パステルカラーとか可愛いのが多くて、なかなかこのメンズが使えるものって少ないなみたいな。最近はやっぱメンズでもメイクする人とか増えたじゃないですか。なのでそういうメンズが持ちやすいものとか使いやすいものっていうのあるのかなっていうのをとかいろんなとこ見に行ってる中、ただ趣味でやってたんですけれども、
やっぱメイクさんとかと話してるうちとかにいろんな情報も仕入れるわけじゃないですか。そういった中で、これ発信した方がいいなとか思いつつ YouTube を始めてみましたね。だよね、VK バンドマンも見てほしいって感じで思ってんじゃないの？そうですね。しかも結構バンドマンの方対バンすると YouTube 見てるよって言ってくれる人すごいいるんですよ。バンドマンの方も結構見てくださってるんだって思って嬉しいです。なるほど。じゃあルイマルさんは、化粧品について発信してると。そうですね。新しいな。化粧品ですね。なんかやっぱ今話聞いてるメロさんも整形とかさ、ルイマルさんも化粧とかさ、化粧品とかさ、もう考えてるもんね、ちゃんと。ちょっとザーザーンさんが何やってるか聞きたいじゃん。聞きたいですね。絶対他のね、違うことやってるから。やばそうなことやってるんじゃないですか、アン君も。何やってるんですか、アンさん。私はですね、X や Instagram はバンドのことを主に上げてるんですけど、YouTube もやってまして、YouTube に関しては、ちょっとご飯しか食べてなくて、それでしかもガチの大食いをやってまして、フードファイトを主に載せております。見てますよ。ありがとうございます。僕も見てます。僕も見てます。ありがとうございます。もうちっちゃい時からやっぱり。そうですね、そのちょっと節はありまして、なんか割と周りの人より食べれてたなっていう節があって、それでちょっとたまたまツアー中にチャレンジメニューがあって、それでメンバーとか会社の人とやってみなよってなって、やったらやっぱり食べれて、そっからやったら面白いんじゃないかってことで動画始めました。すごいよね。一番きつかったやつって何なんですか？一番最近あげた本当生クリーム大量のワッフルっていうのがあるんですけど、もうやっぱずっと甘いし、結構生クリームの油とかが結構大変でもたれるしで、なんか見た目以上に結構体にダメージのくるチャレンジで大変でしたね。おにぎりとかの方がまだいいのかな？じゃあ。おにぎりはもう美味しかったですね。中身の具も違くて、もうバンバンいけましたね。アン君ってマジすごいなって思ったのが、番で被った時に、なんか大食いの YouTube 見てますよって言ったら、今日もこの後 YouTube の撮影するんですって言ってたのに、お昼ご飯の弁当は普通に食べてた。マジで別なんだ。そうなんです。大食いと弁当は別みたいなので、普段の食事マジの大食いだと思って。普段の食事で、もう食べようと思えば食べれるってタイプなんで。じゃあ次の質問。SNS から自分たちを知ってくれた人たちも多いと思いますが、それを実感した出来事などはありますか？そうですね。やっぱりインストアイベントとかで結構大食いさんの話をしたり、その大食いの方きっかけで知ってくれた方とかもいたり、あとここ最近だとすごい嬉しかったのが、大食いマニアのサインコレクターの方がいるんですけど、その方にサインを求められたのはすごい嬉しかったですね。届いてるってことだよね、そっちまで。そうなんですね。その中に入れたんだって思って、なんかイベントとかに来てくれてサインを書いたことがあって嬉しかったですね。ルイマルさんどうですか？僕はですね、やっぱりどの化粧品が今おすすめですかとか、感想するんですけど、今いいの何かないですかとか、そういうことをすごい聞いてくれるファンの人が増えたのが、やっぱ YouTube 見てくれてるな、動画見てくれてるな、とかも感じるんですけれども、全然ビジュアル系と関係ないところで、その化粧品のアイテムを YouTube で検索して、見て、僕の動画にたどり着いて、ライブやってるんだで来てくれた人がですね、いるんですよ。そういう話をしてくれた時とかは、やっぱ YouTube しててよかったなとか、思いますね。いいな、そんなライブに来てもらえるなんてね。ちょっと質問あるんですけど、私、五右衛門白塗りじゃないですか。白塗りっていろいろあるんですか？白塗りに関しては、すいません、正直ちょっとあんまり情報がないんですけれども、昔からある三吉とかそういう舞台用のやつがあるじゃないですか。そういう古き良きっていうものが安心ですね、一番。そっか、じゃあ白塗りのそういうのって種類がないってことなんだね。そういうのルイマルさんがさ、開発すればいいじゃん。白塗り専門ですか？そうコラボしようよ、俺と。白塗りでコラボですか？やっちゃいますか？困るなって。確かに意外に白塗りって需要あるんですよね。舞妓さんやってみたい人とか。そうだよね、女性はね。もうじゃあビバラッシュのファンの方、途中からもうマイクさんばっかりになっちゃって。マイクさんばっかり。じゃあ、メロさん、どうでしょう？
そうですね。僕ら、特典会の時とかに、まあ、何を見て知ってくれたんですかって絶対聞くんですよ。まあ、そしたらもうやっぱ、9割以上、X のその整形の写真見ましたとか、まあ、普通の、まあ、一番多いの TikTok の、なんかそれこそ筋タイツ履いて、なんか騒いでる動画見ましたみたいなんで来てくれることが多くて、で、まあ、そこからその、電脳姫かっていう人なんだっていうので曲聴いてもらって、なんかこんなめちゃくちゃふざけたやつやけど、ちゃんとかっこいい音楽やっとんやんっていうので、こう、ハマってくれるファンの人とかも多いですね。多いですよね。ルイヤマルもアンクもそうだけど、それ見て興味持ってもらって、はい、来てくれるっていうことで。そうですね。ちょっと、マイコスさんのファン増やしたいんで、今度から白塗りで、金体つけて、動画作ろうかなと思います。ニッチだ。ちゃんとその時言ってよ。ゴエモンさんからちょっと案をいただいてって言って。あ、そうですね。俺もフォロワー増やしたいからさ。